今回は、山口先生の源流にして覚悟のすすめの元ネタとなった作品、平成武装正義団の紹介だ。覚悟といえば覚悟完了になんだか知らんがとにかくよし、を爆誕させた作品よね。ああ、一度見たら生涯忘れられない超ド級のセリフを脳に叩き込んでくれる山口先生。今回紹介する平成武装正義団はそんな先生の初期作品の一つだ。その頃から尖ってたのか気になるわね。一体どんな作品なのか見ていこう。それじゃあ、ゆっくりしていってね。平成武装正義団は、1992年にコミックジャックポットにて連載された、山口孝之先生による超ハードアクション漫画で、単行本は全一巻となっている。表紙は吸盤と真相版があり、真相版の絵柄イメージで読み始めるとギャップがすごいから注意が必要だ。新しい方はシグルイっぽい感じね。ちなみに前知識がシグルイだけで読む際はもっと注意が必要だぞ。絵柄に加えてシリアス感は皆無だからな。しかし自作たちに受け継がれる魂はこの頃から存在しているのは確かだ。てなわけで早速ストーリーを紹介しよう。とある高校に転校生がやってくる。このいでたち、まんま葉隠れ覚悟じゃない。こんな格好では目立つため、早速不良に絡まれてしまう。なんだその白蘭はよ、こら。とか言ってるやつの格好も大概だがな。学生というより僧兵、そして右のやつも宇宙人か何かなのかな？今の言葉、純宣戦布告行為に値するぞ。と、どこかで聞いたことのあるセリフから不良どもを撃退。そんな彼の名は神風ゼロ、もちろん本作の主人公だ。ヒロイン剣崎すみれとのいざこざ、番長との決闘と、一連の学園あるあるを経て彼の目的が明らかになる。それはジャノメ七人番長と呼ばれる飛行グループを倒すこと。突っ込みどころが多すぎて逆に突っ込めねえ。そしてこいつらは何者なの？彼らはゼロの中学時代の同級生で、当時ゼロをいじめてた連中なんだ。そんな連中に復讐するゼロの戦いが今始まる。覚悟の勧めだと人々を守るための戦いだったけど、本作の戦う理由はかなり個人的な意味なのね。そうだぜ、あくまで個人的な理由だから、自作から入るとスケールダウン感は感じてしまうな。では続いて本作の魅力を紹介していこう。まず魅力一つ目は、自作に通じる設定の数々だ。本作は短期で終了してしまうんだが、山口先生が、この作品は覚悟の勧めとして再誕する、そこには同じ役者たちが進化し躍動しているのだ。とコメントしている通り、キャラビジュアルに設定など、たくさんの要素が受け継がれている。まずは主人公の神風ゼロ。名前こそ違うものの、学帽に白蘭、メガネにレガースとデザインはすでに完成している。また強化外骨格は登場しないが、彼が常時装着している鎧はその原型で間違いない。ゼロの名前も強化外骨格ゼロと、ゼロ式防衛術として引き継がれてるものね。またゼロに絡む右手番長は他の原型だな。右手番長？ああ右手だ。まあこのあたりは後ほど触れるとして、ヒロインの剣崎すみれは堀江摘子。彼女のデザインは完成形なんだが、本作の性格は全く違い。摘子が初対面でときめいたのに対し、すみれは突っかかってくる勝ち気な性格だ。まあなんだかんだ徐々に打ち解けていく流れは学生っぽくていい感じだがな。あと突っ込みどころが多すぎて役に突っ込めないジャノメ七人番長。登場と同時に人をほふるシーンはハムコに負けるとも劣らない衝撃だったぞ。自作で戦術鬼に転生してやがったのね。戦術鬼といえば犯行と書いてロックと読むやつがいたような。そいつの元ネタはこいつだな。ロックやリテインだとか言ってるからな。他にも色々と元ネタ要素があるから、ぜひコメントで補足してもらえると助かるぜ。さて続く魅力二つ目は、濃すぎるキャラたちだ。まずは霊夢も気になってた右手番長。そりゃあそんな意味不明ネームは気になるわよ。右手一台、使ったすから。と歌いながら勤しむ彼。はい？言及は避けさせていただくが、まあそういうわけで右手番長なんだ。何重登場の仕方。ちなみに彼は空手部に所属しており、さっきの歌は空手バカ一代の替え歌なんだが、部活プレートを右手部に変更し、部室を完全に私物化しているんだ。やっべえなこいつ。また空手部に所属しておきながら、ゼロと決闘する際には日本刀を持ち出すなど、空手とは一体何なのかを考えさせてくれる男、それが右手番長だ。あとゼロとの決闘後に完全にゼロに惚れてしまい、恋する右手番長が完成。ゼロがピンチの時には駆けつけて、駆けつけて？告白するぞ。いや助けろや。しかし本作のぶっ飛びキャラは右手番長だけじゃない。
ゼロとの因縁の相手、茶の目七人番長こそ本作の真骨頂だ。登場場面ではデートをしていたという理由だけで、赤の他人に制裁を加える七人。どことなく男坂に出てきそうなキャラね。彼女から後派先輩と呼ばれているから、あながちそうなのかもしれないぞ。そんな極悪非道のメンバーはそれぞれ、男と女の特性を併せ持つサドラー。ハララ様を彷彿させる設定。リーゼントに犬顔がトレードマークのジャッカル。サメのサメ島。宙に浮いて、ちょっと待てー。ジャッカルでギリなのに、まんまサメのサメ島ってなんや？まあ突っ込みたくなるのも無理はないが、彼は生まれた時からキックボクサーなんだ。な、ちょ。さてどんどん行こう。宙に浮いている頭だに、機械面の機械だ。カメレオンっぽいカメレオ、そして極めつけ。海の中からご登場の摩天楼。彼らがジャノメ七人番長だ。突っ込んだら余計に意味不明になってしまった。右手番長は行動こそ変わり者だが人間カテゴリーだったのに対し、ジャノメはどう見ても人類じゃない感がすごいんだ。しかもそんな強烈なキャラでありながら作中での説明は一切なし。え？何の説明もなしだと？ああ、1ミリもないぞ。唯一の情報はサメ島が生まれた時からキックボクサーだったってことぐらいだ。いや、サメについて触れてくれ。そんな彼らが中学時代にゼロに行った仕打ちが壮絶で、ドスで切りつける、摩天楼による進撃の巨人、挙句の果ては木材加工用の電動ノコギリで腕をバッサリなどなど、もはやいじめとかいう次元じゃないんだ。腕バッサリって、じゃあ今は義手なのかしら？いや、そういった記述はないから、サメ島的な温度感で読み進めるしかないんだ。わ、わかったわ。そんな彼らとの戦闘シーンは勢いが凄まじく、ゼロに蹴り飛ばされるも無傷の機械だ。それどころか蹴ったゼロが負傷してしまう文字通りの機械野郎で、バッキョン。の掛け声が印象に残る個人的にもお気に入りキャラだ。ちなみに彼の意外な正体には驚いたぞ。正体があるの？ああ、意表をついた演出だったから、良ければ実際に確かめてほしいぜ。他にもドーピングで腕だけゴリマッチョになるジャッカルに、サメを召喚するサドラーと、破天荒をぶちかましてくる特能キャラたちは本作の見どころポイントだ。この頃の先生はサメ推しなんやな。さて続く魅力三つ目は、獰猛なセリフ回しの数々だ。先生といえば、負けることが恥ではない、戦わぬことが恥なのだ。という衝撃のセリフで始まる覚悟の勧め。作中でも、なんだか知らんがとにかくよし。覚悟完了。正義誕生。のパワーワードを爆誕させ、その後の作品でも、ぶっちぎり。コテストも壊す。などなど、脳にダイレクトアタックを食らわせるセリフ使いで知られている。どれも凄まじい破壊力だったわ。そのイズムが初期作品である本作ですでに登場しているんだ。ジャノメたちがデートを理由にカップルを襲撃した際の頭だのセリフ。覚えとけ、ここは天国じゃねえんだ。いや、デートのハードルが高すぎる。そんな頭だは超能力を使うことができ、ゼロとの戦いも当然この能力を使用する。口から超音波のようなものを発射しゼロを追い詰めるも、全然痛くねえぞ。と、煽られた頭だは逆上し、サノバビッチ、至近距離からアキラしてやる。と名言爆誕。至近距離からアキラ？人生で絶対使わないであろうセリフよ。その後も頭だの勢いはとどまることを知らず、重低音がバッチクするぜ。とかいうこれまた衝撃波をプレゼント。ただこれは CD ラジカセのキャッチコピーが元ネタだと思うぞ。家電のキャッチコピーからジャノメまで汎用性抜群のパワーワード。またジャノメの一人、カメレオ。彼のプロフィール欄には、13歳の時にパパとママをバットソー。と見慣れない単語がごく自然に登場している。バットソー。他にも生まれた時からキックボクサーという出生自体がパワーワードのサメ島。ゼロに対する脅し文句。三日三晩煮込んでトロトロにしてやる。怖いんだか怖くないんだか。自分の出生に絶対的な自信を持っている彼は、ハイでもミドルでもローでも、完璧にディフェンスしちゃうぜ。と大口を叩くだけあり、ゼロの蹴りを完璧に防ぎ切る。見た目が意味不明だけど実力はすごいのね。しかしキックに全振りしすぎたせいで皮肉な最後を迎えてしまうんだがな。唯一無二と言える山口先生のセリフ回し。初期作品たる本作で、すでにその後の伝説的セリフを彷彿させるパワーを秘めているんだ。さて色々と衝撃が半端ない本作だが、ラスボスとの戦闘シーン型のキャラとの戦闘シーンより明らかに少なく、駆け足展開であっけなく終わってしまう。もしかしてぶん投げエンドなのかしら？いや、一応の決着はつくからぶん投げではないぞ。ただ先生曰く、平成武装正義団というタイトルを見てもわかるように、神風ゼロを中心に勇士が集まり、
武装グループを結成してサドラーたちと対決する戦隊ヒーローものにするつもりでした。でも結局、神風ゼロが一人で決着をつけちゃいました。とのことで、タイトルと内容にちぐはぐ感が生じてしまったとコメントしていたぞ。ふむふむ、確かにタイトルは正義団になってるものね。見せ場は少ないものの、右手番長や剣崎ガジャのメタチとバトルする場面はあるから、タイトル通りの展開も見てみたかった気もするな。初期作品ということでストーリー展開や奥行きに荒削り感は見られるんだが、熱意と勢い、そして何より絶妙のワードチョイスは間違いなくその後の作品に通じていると感じたぞ。アキラしてやるが強烈すぎて生涯忘れられそうにないわ。これまで山口先生作品をいくつか紹介してきたから、よければ概要欄から見てもらえると嬉しいぜ。てなわけで今回はここまでだ。平成武装正義団の記憶に残ったシーンやセリフなんかをコメントで教えてもらえると嬉しいわ。最後までご視聴、ありがとうございました。